ただいま23時5分、中央道の入り口である、小牧ジャンクションに来ています。深夜の中央道をかっ飛ばして東京に行った時のタイム、新東名を80キロくらいで流して、休み休みだらだら帰った時のタイム、その2つを、比較してみようという企画です。西側のチェックポイントは小牧ジャンクション、東側については、首都高周りのどこかを、タイム計測ポイントと定めます。深夜帯をかっ飛ばすのが雪側の獅子なので、一瞬だけ2レーンになるこのポイントでも、安全そうなのでオーバーテイクしていきます。実は後ろから、正体不明の車がガンガンに追い上げてきています。できそうならあえて先行しよう。というわけで所要で東京に向かうのですが、家に着いたのは、出発から26時間後の深夜1時でした。長距離ドライブ記録、宿代と深夜料金帰宅のため更新です。ちょうどミラーの死角に入ってそうな走行位置ですね。適当に抜こうとせず、右車線のトラックの動きに注意しましょう。まあガンガンに走っていくだけなので、要所要所だけ映す、サクサク編集でいきます。頼んだぞプリウス、スタッドレス装着前の、最後の全開走行だ。多治見インターの前、すごく急な下り坂になるんですよね。ここ多分、ゴールデンウィークの度にミニバンが横転してる。路面もうねりまくってるし、車線幅も一気に狭くなるし、中央道に何か所かある、デスゾーンのうちの一つだぜ。追い越しを始めるときは、合流を邪魔しないよう気をつけます。追い始まりやがったぞ、無限トラック並走編が。だらだら抜かすと思ったら、上り坂で失速して左車線が抜き始める。こういう時に限って途半車線も来ないし、無能、10キロくらい並走してたんじゃないでしょうか。やっぱり3車線はあってほしいよな。なんて言ってたら来ましたね。エナ橋トンネル前の、超絶上り勾配が、昼間にだらだら行く時は、ここら辺のパーキングで1回目のトイレ休憩を挟むんですよね。でも深夜帯ならではのハイペースなら、単純計算でも 1.5 倍以上の距離に行ける。エナ橋トンネル区間はレーンチェンジ禁止。追い越し車線側から入ることを忘れずに、どうせ詰まるだろうとくるこんで一休みしてたけど、結局単独走行だったよ。エナ橋トンネルを抜けた後も、少しだけ険しい区間が続くんだよな。下り勾配に身を任せて好き勝手飛ばせるような、そんなに甘い道じゃない。それにしても多いですね、性能運輸のトラック、30回くらい抜かしたんじゃないかな。昼のうちに仮眠を取って、東京と地方の往復を繰り返す、定期便だな。稼げるけどむっちゃ大変らしいですね。同僚同士でバトルしてて草。嫌な詰まり方をしているし、言い出すワコ感も半分くらいは進めた気がするし、もうそろそろ休みましょうか。というわけで24時だか0時8分、駒ヶ岳サービスエリアで、トイレ休憩とレッドブルだけ買って、サクッと出ます。追突しかけたやんけ。ガンガンに加速して合流していくんですが、ちょうど左車線の車と同じ速度での並走となり、逆にだるいことになりました。一瞬だけブレーキを踏んで、カーレースみたいな間合いで後ろに入ります。恐ろしいな、こっちプリウスなのに、空いてる右車線に対比もせず、プリウスのミラーの死角に留まり続けたぞ。さて80キロで走ると仮定した場合、10分で約13キロ進みます。つまり10分休めばそれだけ遅れるってこと。トイレ休憩も水分補給も絞って走り続ける方が、追い越し車線で煽りまくるより、最終的には速い可能性もあるってことだな。長距離ほど、その手のペース管理は肝となってきます。例えば前方に、狂気的に飛ばすノートがいるんですが、無理して抜かすより、私はほどほどの距離で先行させます。トラックに詰まるたびに後ろから煽られるし、上りの再加速が遅いプリウスにとって、前が開けてからの10秒は地獄となる。諏訪湖の西側の岡谷ジャンクションを24時半に通過しつつ、黒ノートくんを追尾します。名古屋ら辺から諏訪湖って、昼間なら片道で3時間くらいかかる印象なんだけどな、半分くらいの時間でついてしまったわけか。休憩を挟んだのも1回だけで、2分台で再出発したことも聞いてそうですけどね。諏訪湖サービスエリア、湖を見ながらご飯が食べられる絶景の場所なのですが、食事は後回しで飛ばします。ここから東京まで、だいたい200キロ。体感的には約半分ですね。諏訪インターから向こうは実質初見。冷え込みも進み、油断ができなくなりました。あからさまな急カーブ警告看板がありましたね。中央道って、入る前の警告看板ある、あからさまな急カーブよりも、入ってみたら急だった、軽のカーブの方が危ないんだよな。だいぶ進んできて、双葉ジャンクションだったかな、富士山の北西部の高速道路交差を、1時4分くらいに通過。順調すぎてビビる、サービスエリアあるし、そろそろ休憩しましょうか。深夜ってトラックでごった返してて、普通車両のスペースは、10台分くらいしか残ってない印象。地面なんか砂利でいいから、田舎の方は壁を一部ぶっ壊して、強引に敷地を増やした方がいい。確か気温も6度ほど、数日後には積雪予報もあるようだし、本当に今日が、ラストランになりそうだ。そしてですね、まさかの雨ですよ。また雨かよ。何が嫌かって、
気温がただですら低い中、降雨によって路面が濡れて、タイヤの温度が奪われることなんですよ。このレグノというタイヤは、温感時と区別がつかないほど、冷感時もグリップしてくれるけどな。それより問題なのは雨天時のブレーキング性能です。グリップ限界というか制動距離が、雨だと体感 30% くらい、普通に悪化するんですよね。それに段差が加わると、追加で 20% の悪化だ。路面が荒れまくってると、下手すると昼間の半分の制動力も立ち上がらない。中央道というか高速道路なら、路面的にはまあ大丈夫ですよ。山間部のマイナー型がタロが初見殺し、もう融雪剤を撒いているようですね。フロントガラスがあからさまに汚れてきた。12月に入ってきた。もう冬だな。この動画が投稿される頃には、スタッドレス履き替えの時期ですな。ああ、86どうしよう。中古を買ったとして、納車が遅れると、雪の時期とかぶりそうだな。さて記憶も記録も曖昧なのですが、多分ここ大月ジャンクションですね。富士山の北東部です。ただいま1時40分。ここまで来れば、東京はもう近いでしょう。名古屋ら辺から東京って、行くだけなら余裕なんだよな。日帰りにしようとすると、帰りが途中から辛くなるんだ。3レーンになって、関東圏を思わせる豪華さですね。混雑的にも安全的にも、3車線もあると理想的で最高だぜ。そろそろお腹も減ったし、ちゃんとした休憩を取りましょうか。1時49分に談合坂サービスエリア、分回してきたエンジンのクールダウンもしたいけど、まあ寒いし、放っときゃ勝手に冷えるでしょ。どっち、奥でいいのか、止めそびれた普通車が奥の方で散見されることがありますが、可能な限り普通車は、束になって止めたいですな。トラックは普通車マスクルナとか、頭かったい、低 IQ の露呈にしかならないんだぜ。意地悪なことには止めもあるし、長居するかもしれんし、端っこに止めとこ。ラーメンでも食べようと思ったら、深夜だからか、名物系が全部販売停止してるんですね。23時までってなんやねん。というわけで、冷凍食品を解凍した、原価90円っぽいラーメンだか中華そばを、900円くらいで買って食います。これがうまかったのですが、まあ私がラーメン慣れしてないからでしょうな。スーパーで1袋20円で売ってそうな麺、この適当さでも、深夜のガラ空きの、フードコートでダラダラ食えるのがいいんだ。さてここまで来てしまえば、もう関東平野はすぐそこですね。名古屋育ちからすれば、関東平野は実質東京。その関東平野まで車で数十分で到達できるなら、そこも実質東京。つまり富士山も、感覚的には東京エリアの一つだ。ただし道路渋滞、てめえはダメだ。昼間なら一瞬なのに、渋滞するとその倍以上の時間が普通にかかる。憧れの東京だけど、いざ行った先で渋滞にはまると、この人たちはなんで、こんなクソ都市に、無駄に高い家賃払って住んでるんだと思う。まだだ、深夜は空いてるし、首都高サーキットがある。なんだあれ、この先最急カーブだってよ。本当に？もっと危ないカーブ、いくらでもあるんだけど。というか法定速度ガン無視で行くなら、ここが急カーブ、とかないぜ。直線だろうが油断しないからな。時間も余裕なので、燃費との両立も兼ねてペースダウン。あからさまに巡航速度落ちてたからか、何か危ないとか、思うこともなかったですね。なんだ、事故か。二代目プリウスが突き刺さってました。なんでや、何をどうやったら、こんなところで事故れるんや。2時30分、八王子インターの、料金所のところに到達。3時間半で、名古屋から東京近郊まで来られましたね。こっから東京都心まで40キロほど。深夜で渋滞もなければ、30分もあれば到達できるだろ。平均スピードの驚異的な高さと、すべてのカーブを楽しめるというか、繊細なコントロールの練習ができること。うお、今滑ったぞ。ゴミ加速のプリウスでも、フロントタイヤ滑ったぞ。ここからの路面、ハイドロプレーニングエリアですね。制限速度も下がるし、サーキット走行は終わりだ。さてこの時間の新透明はゴミだと考えると、答え出ましたね。プリウスみたいなクソアンダーパワー車でも、これだけ楽しくたどり着けるんだ。走るのが好きなら、深夜は中央道ルート一択だな。しかもあの狭いレーンの中を、スムーズに抜けようと思ったら、ものすごく繊細なステア操作がいるんですね。雑に乗ってたらフラッグらになりますよ。両手でハンドルを握って、乗り物と神経をつなげて走るんだ。ハイドロプレーニングしてるなぁ。路面の水たまりが、右側だけタイヤを設置させてくれない。まあ運転操作のさらなる熟練も目指せる道ということだ。新透明なんて、詰まる道路にイラつきながら、煽って踏むくらいしかないからな。クラウンだから覆面を警戒したら、タクシーだったでござる。あるある。さてライトが並ぶ特徴的な区間となりましたが、ここどこだっけ、高井戸インターだったと思うんだよね。今は2時46分。目的地は都心部ではなく、このまま C2 を経由して北に行っちゃいます。霧もいいし、朝3時。出発は夜11時。これをもって、名古屋東京タイムは約4時間とさせてください。新透明経由で、昼間というかデイタイムに、名古屋から東京に行くと考えたらどうですか？
ほぼ違いないどころか、普通に早いでしょう？ 2 時48分に永福料金所に到達。ここから首都高となります。ここから10キロで C1 に入れる。60キロくらいで進んでも、10分くらいで着くはずだ。そしたらちょうど3時ですね。まあそれでいいでしょう。この路面と、雨の中で入るには、急すぎるジャンクションのカーブ、これぞ首都高、潜っていって、地下を流れる本線との合流。しっかりスピードつけていこう。こうしてみると、かなり潜るよな。地下鉄はどこを走ってるんだろうか、絶対干渉してる。そして盛大にガラスが曇りました。ワイパーで拭き取れたということは外側ですね。トンネル内は暖かいからな。まあ他2車線とも埋まってるよ。帰宅パートで何度も愚痴ることになるだろうけど、意味なき低速運転は、逆に危ないんだ。隣がこれだけ詰まってるなら、ちょっとくらいアクセル緩めてあげりゃいいのに。さて随所で見られる緊張ポイント、合流直後の分岐による、進路クロスです。深夜帯なら余裕なんですけどね、並走が始まる瞬間には、どの車の間に入るか決まってないといけない、なんか発煙筒が置いてありますね。雨の深夜の首都高って、ルーレット族関係ない人でも、普通に事故るから、雨が怖くないとか、雨も昼も同じとか、タイヤの負荷ベースで、大した速度で走ってないから言えることなんだ。この先停止って書いてあったけど、ゼブラゾーンの奥に、何か起きてるだけだったよ。落下物なんか、常時警戒するのが基本だろうぜ。電光掲示板の表示とか何にもならない。さて、荒川のところに来ました。ジャンクション名はわからないけど、橋の合間から見える、川沿いの景色が昼も夜も美しいですよね。首都高の合流、慣れてしまえば余裕。合流前に、勝敗企業者はベタ踏みしてでも加速しとけと言いたい。貨幣パーキングエリアでちょっと休憩。入り口が右か左か、直前にならないとわからないのガチャですね。ラーメンの無人自販機あったよな。追い越し車線側からだから、ここの合流は余裕ないっすね。首都高の60キロ制限は、オービス込みで何キロで巡航できるかわからなくて、地元のトラックの方が早い。適当に手前で降りて、早朝の東京を流しましょうか。そこ埼玉県らしいぞ。ちょくちょく言うけど東京って、ハイカラキラキラなイメージに反して、老朽化日本の象徴みたいな都市ですよね。首都高に初めて乗った時なんか、ボロいって感じちゃうよな。上の道路インフラがこれなら、同じタイミングで整備が始まったであろう。各地の上下水道はどうなってるんだろう。富士山噴火で東京が、大地震一発で各地がダメになりそうな不安感の中、帰宅パートのスタートです。スモークの黒ベンツの S クラス、いつ見ても雰囲気が殺気に溢れてる。近づいただけで死にそう。あの台になって、なんかおとなしくなったなーって思ったけど、普通にベンツしてるわ。さて、来た時に朝3時だったスポットを、14時半に再び通過します。ちょうどいいし、計測開始はここにしましょう。おっと、普通に右から行けばいいのに、惰性でブレーキを踏み込んでしまった。この先、レーダー探知機隠しは用なしだ。帰り道パートは、宿泊代をケチり、深夜料金で帰宅するため、そして何より、中央道サーキットとの比較のため、全く急がないだらったら運転で行きます。50キロ制限の法定速度よりは、速いスピードで走るだろうけど、まあ首都高の法定速度なんか目安だし。左車線も80くらいで流れるけど、どこかで法令遵守トラックに詰まって、抜きたい時に、空いたら抜くって感じだよな。24時まであと9時間はあるということなんだけど、休憩しながら、寝ながら、80キロ以下で行って、さてどうなるでしょうか。昼間のクロス合流、タイミング調整のため、真っ先にブレーキ踏むせいで詰まってますね。よく名古屋走りって言葉が使われるけど、東京の方が運転はひどいんだよな。夜勤のタクシー運転手がたくさん混じってる感じ。うおー、ローダウンした AMG の G クラス、日本で乗るには理想的でかっけえと思っていたら、底辺ミニの登場です。ちっこいくせにボディ剛性あって、走行安定性も高いから、低価格外車という特性も相まって底辺化する印象。車種はどうでもいいんだ。悪い意味で運転に人間味を感じない、そういう人がかなり多いですね。動画の垂れ流しでも感じ取れるかもしれないが、関東エリアの高速道路の追い越し車線は、底辺というか、まあ殺伐としてるよな。脳みそゴミに追いついちゃったよ。動画ネタになるし、今入られたら鬼クラクションやったろ。来い。来ていいのよ。つまらん、運転が殺人的なくせに動画的につまらんとか、お前現代で生きてる価値ないで。とは言っても、逆に生きてる価値ある人間も、この世には誰一人としていないけどな。考え事する余裕もないくらい飛ばしてた雪と違って、帰りは体力的にも、眠気的にも、考え事的にも、とにかくしんどかったです。やっぱり、法定速度違反だとか、ゆっくり行くのが安全とか、嘘だわ。大橋ジャンクションだったかな、あの高架沿いの直線でぐるぐるするところ、そこから東名高速ルートに合流します。4回転くらいループする間に、1車線は左に入ればいいかな。この先の合流って、渋滞の定番ポイントなんですね。
このぐるぐる部も詰まっちゃってるよ。割り込み運転しまくってた片落ち LS が、しびれを切らして急アクセル。車の間をクソみたいなバイクがすり抜けてきました。おいジュリア、引け。俺が引っ越しの挨拶で、バイクや車が好きって言った時、近所の人たち嫌な顔したんだよ。お前らが金曜と土曜の深夜に爆音出すせいだろ。そのうち排気音計測が最大回転数時点になって、規制そのものも数デシベル厳しくなって、継続車検も弾かれるようになりそう。EV 化で、EV を否定する騒音マフラー乗りは、ますます世間から嫌われそうですね。86買う予定だし、やめてほしい。というわけで燃費がリッター30出せる、80キロくらいを巡航速度にして、左をダラダラ走っていきます。雪の半分だ、とまでは言いませんが、流れる景色が実質スローモーションですね。ああ、サンダカゴシリーズのステーションワゴンいいな。プラグインハイブリッドがあったら、無理して予算積んで、中古で買ってたかもしれん。BEV やハイブリッドはまだしも、PHV ってやっぱりマイナーだし、エコではないとも言われてるからな。特に冬の通勤は、暖房のためにエンジンがかかるので、乗り手が超厚着するか、電熱ウェアでも用意しないと、EV にもならなかったり。EV のエアコンは、400V で動かせるらしい。ガソリン車みたいに、エンジンを暖気する必要もないとか。マジで、ここ左にトイレあったのかよ。覚えておこう。冬の EV がどうのこうのとか言われてるけど、大抵はデマか、すでに解決済みだし、何よりも家で、毎回満タンになるのが強すぎる。リーフが2台充電してるが、ネックは航続距離だよな。価格については、2023年以降の BYD 上陸があれば、少しは変わるかもしれん。エビナサービスエリアで、仮眠しつつダラダラ休みます。この時15時半。動画で映ってるかわからないけど、左側に海が見えるんですよね。夕方なのに曇ってて眩しくなくて素敵。対向車線側は混んでるな。やっぱり東京って。そして右下、ついに60キロ台に落ちる。ここまで下がると、通過時間の都合で逆に燃費は悪化しそうだし、何より遅すぎて、体感時間が伸びる。これですよ、この景色ですよ。何の張り合いもないこれがあと5時間、耐えられますか？テスラの自動運転に任せて、助手席の女の子を触って過ごすなら、まあ悪くないかもと思います。ああ、俺はなんてバカなことをしているんだ。時間が経過した分だけ、肉体にも疲れは蓄積していくんだぞ。それにしてもゆっくりなハイエースだな。何が楽しくてそんなにゆっくり走るの？もしかして、営業所に帰ったら、むちゃくちゃ怒られるの？それか、別の現場に行かされるのかもしれんな。だからダラダラ帰ってるのかもしれん。いや、なら高速代削減って言って下道でいいのか。さて山越エリアの左ルートが閉鎖されていましたが、合流しましてもうすぐ御殿場。箱根の西側ですね。16時40分となりまして、御殿場インターを通過していきます。やっとクソ新東名に入りますよ。燃費節約のための第一車線クルーズ、底辺の旅行感にも似た惨めさを味わう。三車線。だから何？いやー夕方ですねー。これから長いですよ。マジで新東名も静岡県も、長いんですよ。そして眠いし、精神的にもしんどい。実は以前、適当に踏んでたら172でリミッターに当たったことがあるんですが、何も危なくなかったですよ。むしろこの超低速運転、意識の集中というか、本能的危機感の呼び起こしもできず、眠くなるだけ。17時、なんとかパーキングだかサービスエリアに入り、またダラダラ仮眠していきます。この海は駿河湾沼津だろ。上りも下りも絶景だから、通過するたびに寄りたいぜ。こいつまたパーキングエリア入ってんな。はい、18時に、どこだっけこれ、多分清水パーキングエリアですね。プリウスの乗り心地と直進安定性のおかげで、あと3万円くらいのシートクッションのおかげで、体は余裕なんだけど目が、やっぱ重さは快適性に直結するな。120キロ制限区間ですが、なんかあったかな、レクサスのセダンが早かったのと、あとなんかあったっけ、実はこの日の朝、漫画喫茶でやけに喉が渇くなぁと思って調べてみたら、糖尿病の疑いありって出てきたんですよねー。まだ21歳なのにか、そのことで随分と落ち込んで、昔のあれこれや、今朝のひっどい夢を思い出して、精神的に地獄、そして眠い。今回は引き伸ばさないといけないから、ことあるごとに休憩取ってたけど、それでも眠い。トラック多いな。普通車マスに花壇とポールを立てて、なんでこんなぐるぐる形状にしたのか。逆走対策より、トラック用の駐車マスの方が大事じゃねえの。車内リミッターだか、異常な法定速度遵守運動、マジでやめた方がいい。特に、長距離経験どころか、免許すらも持ってない人間は、発言権を剥奪しろ。あのアルファードの人、一番左から抜けば、普通に空いてただろうに。もう意識ないです。音楽流してたけど、思い返しても記憶がない。なんでこんな、無駄に危なくて、事故に直結するほど危険な運転をしてるんだろうか。いや、比較と深夜料金のためなんだが、30
三車線区間も終わってしまいましたね。新東名一番のクソエリアです。またかと思うでしょう。でもねー、パーキングエリアに入る瞬間くらいしか、カメラを回すポイントないのよ。ここはどこだっけ？遠州森町だったかな。20時47分に到着です。トラック多いよなぁ。逆走対策の方が、このトラックたちすべての運転手の、仮眠場所確保による、寝起き対策より大事なの？中央道はまだカーブがあって張り合いを得やすいが、新東名とか、完全自動運転車用だろ。自動運転実験路線の一般開放。そっちの方が合ってる。しかも土地確保のためか山ばかりで、東名高速みたいに、海を見られるわけじゃない。反対側混みすぎな。深夜の2時台でもああやって詰まるんだ。新東名は、昼の方が空いてるレベル。深夜2時でも道路封鎖だし、飛ばしたら飛ばしたで、危なくないくせにスピードだけ出て、致命的な違反行為になるから、なおさら嫌いなんですよね。さてこの長々とした誘導路は、岡崎サービスエリア、ヤバトンがあるところですね。到着は21時半ですが、だらだら YouTube を見てたので、なんやかんや1時間以上の滞在となりました。動画を見てるだけでお金が稼げるって、こういうことを言うんですね。結局22時50分の再出発です。もうダラダラ行けばいいだろ。ちょっと、もう合流なのに遅くない？何積んでるんだよ、遅すぎるだろ。時速20キロ台で本線合流かよ、前代未聞だな。右後ろを見た感じ、幸いにも後続は少ないですな。は？なんでそこでブレーキ踏むの？は？もう本線だぞい、終わったわ。合流車線駐車は深夜帯名物だが、これはないだろ、これだけはありえないだろ。どうする？止まって様子見るか。まあ後ろも来てないし、合流車線消滅がないようだし、このまま普通に行きますか。やっぱ新東名ってクソだわ。通るなら昼間か、自動運転にハンドル操作も任せる前提がいいですよ。私は意味なき低速運転のせいで、5回くらいは左の白線踏みました。やっと、やっとですよ。東海環状と合流し、豊田東ジャンクションだったか、東名高速との再合流です。御殿場から豊田東まで、214キロほど。今23時、御殿場入ったのが16時43分頃。200キロを、6時間かけて通過したことになりますね。うち3時間くらい休んでたけど。こんなところにもトラック止まってやがるぜ。トイレもないのにどうするんだろうな。さて、平均70キロで210キロを3時間走って、その他に3時間は休憩。これで合計6時間ってところか。クソすぎでしょ。なんで3時間も走行してるんだよ。こんな道、160出せれば1時間半で抜けれるぞ。なお深夜に来ても、例の2車線区間で壊滅するからな。70キロも出せない地獄が続く。深夜帯の新東名は高速道路と呼べないレベル。相変わらずここがどこか覚えていませんが、まあ名古屋インター前の3車線になるところでしょう。ここまで来たら、自宅まで燃費走行したいですね。あそこが名古屋インターです。今23時13分、なんやかんや、いい時間になりましたな。休めて安全だと思うだろ？違うぜ、精神には疲れが溜まるんだ。こういうダラダラ帰宅は3回目ですが、翌日への肉体の疲れの持ち越しは、今のところないですけどね。ちょっと眠くなったので休んでいきます。どうせこうなるなら、あんなに長居しなくてよかったじゃねえか。というわけで録画データももうなくなるので、まとめに入らせていただきます。法定速度遵守は安全運転とは言わない。雪の中央道アタックは、あの気温で雨降ってたのに、危ないことは一つもなかったんですね。もちろん運転への熟練、適当にアクセルだけ踏むような人間には、できると言えないような領域の走りが要求されます。まあそこまで言わずとも、運転に集中しつつ、しっかり走る方が、寝起きして事故るような道より安全ですね。小牧ジャンクションに着いたのは23時半、家に着いたのは翌日の24時半頃。累積26時間の日帰りドライブでした。まあ寝てたり漫画喫茶でダラダラしてたり、別の用事があったりしての26時間だけどな。意味で一日帰りの17時間を1ヶ月と経たないうちに更新してしまうとは、不名誉なことです。ビジホ代をケチって、深夜料金に届かせようとしてるだけだからな。ゆっくり走るのは燃費を稼いでいるだけ。結局、800キロくらい走ってしまいました。日帰り一発だと、翌日の余力とか無視して、強行軍ができるので楽ですね。そうだ、東京を出てからここまでのタイムを忘れていたな。動画を見返したら14時半出発って言ってましたね。今23時半なので、9時間かかったわけか。休憩抜きで、6時間くらい？ 355キロを、だいたい70キロで走行してたからな。適当に割ったら5時間ちょいだな。2時間分無駄に疲れるのか。はみ出し警告と自動追従のクルコンがあるからまだマシだったが、それもなかったら、寝落ちで事故るぞ。経験もない人間が、権限を持って口出しをすることは、本当に殺人的で危ないなと思いました。次を私がやるつもりなら、常識的なペースで淡々と抜く。
そういう微妙な領域を試そうかな。86が納車されるなら、その日の帰りあたりだな。なお全区間燃費は23でした。帰りはずっとリッター30出てたので、雪はリッター16か17あたりか？ハイブリッド要素がない数値だが、あれだけ好き勝手走ってたのに、そんなもんなのか。上り坂でベタ踏みにはさせず、下り坂で稼ぐように運用したからなのかもしれません。さてもう終わらせていただきます。ご視聴ありがとうございました。